僕の握り動画は需要があるんですか。こちらでいつからオープンされたんですか。去年の12月です。去年12月。11月の下旬ぐらいからちょっと関係者だけではやってたんですけど、はい、まああの通常オープンっていうのは12月から。あ、まあ、でも結構大変な時に。オープンしてからずっとなんかありますもんね。まあ、そうですよね。マンボウやらなんやら、うん。なんかでもちょっと微妙に開けそうな雰囲気ですよね。開けるんですかね。皮目を、炭で叩きにしまして、上にみょうがと、生姜と、生姜のエキス分を、すごい含ませた日本酒と卵で作りました卵黄ソースになります。その上に、ローストしてから、桜チップでスモークしました栗を散らしたお作りになってます。どうぞお召し上がりください。塩とすだちをしまして、上にオシェトラキャビア、イタリアのキャビアですねをたっぷり乗っけたお寿司になっています。写真撮られる方いたら。はい、どうぞ。上が重たいんですよね、このお寿司。そうなんですよ。白イカです。ケンサキイカですね。島根県のケンサキイカ。五島列島とかいろんなところから入ってるんですけど、なんか島根のやつだけに関してはなんか身の大きさとかあの厚みっていうんですかね、はい、とか甘さが全然ちゃいますね。どうぞ。淡路島のタイです。今の時期、おみ時代って言われるタイですね。殻、うん、から出汁を取って、その出汁に身を戻してカニヤに仕立ててます。それを茶碗蒸しの上にかけて、新潟県の本茶豆、香りのいい豆ですね、と合わせてます。で、茶碗蒸しの一番下に銀杏沈んでると思います。どうぞ、召し上がりください。大間の本マグロ、トロです。にも、はい、この関東を匹敵するレベルのマグロが安定して入れる。もう関東好きというか、今豊洲のマグロ屋さん、ネット買いでおかしいんですよ。もうなんか、貴金属みたいな値段でマグロ買いはるんで、全然名前が来なかったんですけど、それがちゃんと大阪にも行くようになった。
あ、なるほど。よく見るやつが。お願いします。あ、ちょっとずれてた。淡路島ゆらの味です。もともとその習っていたお寿司屋さんがあるわけじゃないので、ベースとなるやり方っていうのがほぼ何もない状態だったんですよね。理科の実験じゃないですけど、あのお米シャリはどうやったら、どういうシャリがまず美味しいのかなっていうところから、どういう感じにしようかなっていうのをまず自分で決めて、それに近づくように配合を変えていくみたいな。はい、お次、今日初物です。北海道のタラの白子を、醤油焼きにしまして、それをシャリの上に乗っけたものになります。こちらあのスプーンで 上からギュッと潰してもらって、軽くシャリとこのなじませながら食べてもらったら美味しいかなと思います。緑茶で締めたビワマスです。はい、はい、マナガソです。また何か珍妙なものが出てきたでしょう。クレソンをあの野生品種に近いしっかりしたクレソンをおひたしにして、それ巻いてます。ウニとイクラって別になんかお互い一緒に食べた方がお互いを高め合うとかは多分特にないと思うんですけど、なんか一緒にあるとハッピーですよね。そうですね。これはいぶりがっこと白ネギとトロを叩いたものです。で、アナゴはあの柔らかい感じとあったかい感じをできるだけ共存させた状態で、提供したいなというところから、握らないことになりました。あの最後に残された課題が1個あるんですよ。めっちゃ食べにくいっていうそこはまあ頑張ってもらうっていう体で。これ卵黄の醤油漬けです。非常に食べにくいので、多分手で持ってもらった方がいいと思います。